大高川は愛知県を流れる二級河川。二級水系天白川の支線である扇川の支線。放火線延長 2.9km、流域面積7.2平方キロメートル。名古屋市緑区大高町の過去ケチを水源として、東海道本線と並走するように緑区内を北流。大府市共和町期の山に橋を発する関川を緑区森の里で合流して、 その後は北西寄りに流れを変えて、大高町中川と河炎田の間で扇川の最下流部に合流する。流路は倉永瀬川と共に、終わり丘陵と奥丘陵を分ける定地となっており、戦国時代には大高城の北東を流れる。この川を挟むように、和室取りや丸根砦りが置かれて、付近は桶狭間の戦いの前哨戦の舞台となった。 江戸時代になると、下半島では醸造業が盛んになり、半島の根元に位置する鳴海、大高周辺でも良質な水や米を利用した酒造が盛んに行われた。かつて大橋の付近には、船頭や船問屋を家業とする住民が住む集落として船都町があり、この地で作られた酒は、大高側から扇川、天白川を経て、樽船に乗せ、江戸にまで出荷された。 1889年に東海道本線が全通するとこの水運は衰退したが、昭和初期までは伊勢参りの船がこの付近から発着していたという。なお、2016年現在も川の周辺には、神の石酒像や山盛酒造、一万条醸造などがあって、酒造りが行われている。2009年4月1日、愛知県から名古屋市へ、 河川管理権限が異常された菊井橋と門田橋との間に農業用灌漑設備としてゴム引き根の正規福籍が設置されている。1959年の伊勢湾台風では流域の広範囲が浸水。また、1971年の台風23号により、本流の天白川と共に大高川を含めた3支線が破堤した。 1972年から1991年にかけて河川整備が実施されているが、2000年の東海豪雨でも流域の浸水が発生している。ありがとうございます。